清少納言枕草子。春はあけぼの、ようよう白くなりゆく山際、少し明かりて紫立ちたる雲の細くたなびきたる。夏は夜、月の頃はさらなり、闇もなお蛍の多く飛び違いたる。またただ一つ二つなど、ほのかに打ち光りていくもおかし、雨など降るもおかし。秋は夕暮れ、夕日のさして山の葉糸ちこうなりたるに、カラスの寝どころへ行くとて、三つ四つ二つ三つなど飛び急ぐさえ哀れなり、まいて狩りなどの連ねたるが、糸小さく見ゆるは糸おかし。日入り果てて風の音、虫の音などはた言うべきにあらず。冬は勤めて雪の降りたるは言うべきにもあらず。霜の糸白木もまたさらでも、糸寒きに火など急ぎ起こして炭もて渡るも、糸月月し。昼になりてぬるくゆるびもていけば、日よけの火も白き灰がちになりてわろし。